はいどうも、スバルです。バトルフィールド202プレイしていきます。ということで、このゲームシーズン3が始まったということで、様々な要素が追加されたわけなんですが、その中でのスピアヘッドという新マップ、今回プレイしていこうと思います。では早速マブで出陣して、味方をこれ拠点に輸送していこうかなと。で、このモードわかんない人に軽く説明すると、ブレイクスルーってモードなんだけど、この正面に見える A1、A2 っていう拠点があって、これを攻撃する側が攻撃側、守る側が防衛側ということで、まあ、どんどん攻めていくっていうモードですね。いや、味方降りてくれ。あ、誰も乗ってないわ味方。まず一回下がりまーす。予想以上に A1 で苦戦してるっぽいよ味方。あ、大丈夫それ。あ、裏取りされてる。引くぜ。 OK 引いた。いまずいまずい、ちょ、これで一回前線壊そう。うわ、なんだあの数は。まずい、リスポーンから A1 に来すぎだって。でリズミサイルも飛んできてるっぽいから、これ一回降りて俺も歩兵として前線に出た方がいいかもしれん。やべ、敵のドローンが2機飛んでるわ。スポットされ放題。いや、まずい、行って、レールガン痛すぎる。これ行くか、もうとつりまーす。レッツゴー。 OK 一人引いた。でこの裏からダイナマイト葉っぱ。 OK 一人引いた。この裏にたくさんいるんだよね敵が。 OK 強すぎる。なるほどね、塀裏から来てるわ。こういう時はダイナマイト。うわ、シュート何センチのより邪魔された。 OK ワンキル。いや、この数やべえな。そりゃ攻めきれない。こいつ切る。まだ裏にいるからダイナマイトな。うお、シュート何センチいる。お、寝てるやついる。おいしい。え、めっちゃいる。なんだあの数は。え、多すぎ多すぎ。カリバ1、うん、まっ。おいしすぎないか。これもう全員やった。 OK、 ドローンだけはぶっ壊そう。でさっきドローンいじってたやつがこの辺りにいるやつ、まだ裏にいるんじゃない？ OK 倒した。でセクターを確保したんで次進もう。お、敵がいるね。あ、そうだ、そういえばさ、今回からねスポットシステムが追加されたんだよね。今まではピンシステムだったんだけど、それが BF1 とか BF4 にあった、まああの9キーもしくはオルトキーを押した時に、まあ、敵をね赤点つけてくれるってやつなんだけど、ただ2042はね連打してつける系ではなくて、ちゃんと敵を見てそこに9キーを押すと、まあ、赤ピンが映るって感じ。連打してもね、ただピンが押されるだけなんで意味はないって感じですね。この位置かなりいいんじゃないか。マギル OK、 上から全員殺すわ。しばき回る。で味方を B1 に入らせる、そういうムーブ。ナイス赤点。でシュートダウンセンチネルがあったから、これはぶっ壊して、さっきダイナマイト無力化されたからね。でこの岩を中心に立ち回っていこうかな。でどんどん味方に入ってもろうて、俺はここで優雅にキルを取っていく。でいけそうだな B1 上か。いやーまずいなこれ、死ぬかも。うえ、山上からの射線通ったね。で次もう一回山しばきに行って、次の拠点向かう形にしようかな。おかべ、ん？後ろまだいるのか。俺倒した。であとは山上だね、完全に。戦車いるな。 OK セクター確保。優秀すぎんこの輸送機、マジでありがとう。このスピアヘッドの第3セクターぐらいからの C がねかなりね難攻不落の要塞になっていまして、裏取り必須なわけですわ。これやれるな、大量キル狙える可能性が出てきてる。あー待って、裏から来てんのか。うわー犬もいる。204にはどうしてもね立体的に立ち回れてしまうゲームだから、裏取ってもすぐに裏取り返されちゃうんだよね。立ちごっこよ。おい、ワンキル。だからリス側から来てたとしまいていこう。これ C 中入っちゃうか。よし C2 か。おーい、また C1 取られたって。これこうなるんだよなこのセクターは。片方取ってもまた片方取られ返しての繰り返し。え、マジか。え、どういうこと。どこからこいつ湧いてきた。ビーコンがあったのか。あ、待って、歩兵狩り戦車いるじゃないですか。前線上がっちゃって、これは処さなくちゃいけないね。殺します。負けの力見せるわ。ここに来て、こんにちは、三河屋でーす。死を届けに来ました。オッケー。ぶっ壊した。こういった時は命を落として破壊しに行こう。あー、いいスモーク。
どんどん木耐えていこう。すげえ個人な、あそこ入れられるんだね。これ強すぎる。あー、これ四方いけるわ。オッケー、危ない。よし、一人はやったが、うわー、敵も C5。 あ、すげえスポット入った。美味しすぎる。ナイスアシスト。で、このまま行きたいところではあるんだが、あ、ドローン飛んでる。破壊しよう。で、これちょっと前線が出来上がっちゃってるから突破するわ。あった、ダメージ入った。やるか。オッケー、やった。あとは任せた。これは神ビーコンじゃねえか。左側処していこう。ちょっとスナイパー怖いから木耐えて車線切りつつ、まあ、あいつらは相手しない。芋に相手する暇はない。まあ、どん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 中を詰めていく。ん、あ、いるくね。俺倒した。あっ、なすげえ個人な。蘇生してあげたいけど無理か。ちょっとワンキル、まだ奥か。OK、倒した。で、 D1 取った。よし、ナイスセクター取り。で、敵はもういなさそうだね。で、下がってるやついる。こいつらは倒しまーす。一番後ろ向いてるやつを敵倒すの気持ち。あ、まだいるわ。よいしょ、この腰は許しませんよ。はい、OK、殺した。シーズン3始まってからやっぱ人口は増えたね。ブレイクスルー始まるのもすごい早くなったし、 AI がそんなにね、いないんですわ。もうシーズン2の中盤ぐらいとかは、まあ、毎回毎回オナメンにしか当たらなかったから、立ち回りも一緒だし AI 多いし、正直ね、寂しかったし暇だったしつまんなかったけど、まあ、相当良くなったと思うよ。まあ、またなんか適当なこと言ってんなとか思われるかもしれんけど、わりかし良くなったのはシンプルにこのゲーム軽くなったんだよ。だから、そこがでかいわ。ただなぜか俺だけたまにね、マウス遅延バグみたいなのが発生してるから、同じバグ起きてる人いたら教えてください。遅延っていうかね、なんか挙動がおかしい時があるんだよね。だからたまにエイムブレてるのはそういうこと。手前いるな。おお、ナイス。いや、今の味方ありがてえ。ナイスカバーだわ。全然後ろの存在気づかなかった。まだ手前いるか。これどうしよう。 C5 でしばくか。よいしょ、あった。C5 も全然止まらなくなったよね。だから修正されてさ、前までは C5 さ、フリスビーみたいに遠くに飛んでたけど、今はもう六方全書ぐらい重いね。全然飛ばない、まっすぐ。戦車とかショットときすごい大変。さっきみたいに負けでゴリ押してくっついてペコペコつけて破壊するってことかな。で、このマップね、この上取れるんですよ。で、よくここにビーコン置いてたりする。で、それを破壊したり、ビーコン待ち C5 とかをやったりするっていう、最近そういう日常ですね。裏取れてる。あ、びっくりした、今の敵か。なんか後ろについてきた味方かと思った。乗せた。なんか青点ねえなと思ったら、そういうことね。これは取れそうな感じでもないか。あー、どんどん入ってきてる。 E1 に味方もやられてるからちょっとまずいね。バレたか、場所サップつけてるからある程度はバレないんだけど。ワンキル、あ、やべ、奥の敵にも弾当たっちゃった。バレたな。あー、どんどん逃しちゃってる。いやー、エイムが悪い。あんまりこのゲームのエイム得意じゃねえんだよな。あー、ナイス味方。いいクロスだったよ。俺はもうそこから離れるわ。さっき流れたやつを倒す。オッケー、やーべー、やり損ねた。あいつ追い上げよう。どうだ、え、あぶねー、入れ違えた今の。全然見えなかったわ。俺も動体視力落ちたな。全然見えなかった敵のこと。で、これ今 E2 が敵取ってる状態だから、で、 E1 のこっち側から入ってくると思うんだよね。隣接している E2 から足落としたな。これ上いるんじゃないか。お、今ね、ザザッて音聞こえたんだけど、どこだ。よくね、こういったところにビーコン置いてるやついるんですよ。そいつを殺しまー。え、めっちゃ今上まで行きたかったんだけど、あの上行くにはね、マケイしかないんですわ。よくマケイとかビーコン置いたりしてるやつがいるから、ここは特にクリアリング重要っすね。よいしょ、あ、ビーコンなかったわ。ここら辺は一旦クリアリングして、でもう一回戻ると。で、E1 の中はクリアの状態だから、あ、一人入ってきた。さあ、どこだ。あ、こっちの通路の可能性高いんだよね。やべ、予想以上にいる。で、この距離はちょっとこの武器だと弱いから、後ろから詰めてくる。やべ、来てるか、さすがに。どうしようかな、ここショットか。
うわ、銅座いる。うわ、怖い、ここ。あ、心もとねえ。この遮蔽物。鉄を信用するか。頼むぞ、鉄。おい、銅座いるって。お、向こうの盾の鉄の方が強えわ。これまずい、戦車来てるから一回下がって。ただ、味方がね、置いてくれてるから、もう一回同じ鉄で行くか。あの遮蔽物を使いたい。ただ、裏取りされてそう。波動待ちとかいそうだが。あ、でもいい。まだ行ってるな。鉄いない説。鉄や敵。いました、鉄。鉄たくさんいたわ。あ、でも味方が取ってくれてる。これはいいぞ。え？やべえ、スイッチ助けて。あ、ナイスカバー。いや、衛星ありがてえ。注射器撒いてくれてんの。で、E1 入ろう。お、6、5人どっから入ってきた？裏側か。これかなり苦戦してるかも。 E1 取っても次 E2 から流れてきて、それを抑えきれてない。これ倒した。で、戦車が外周いんのか。ここにいるんだったら裏取りできそうだね。さすがにこのロングは戦車くんが抑えてくれてるから、信用しよう味方を。やべ、ダメだ、もう鉄ポジ取られてるわ。ここいけるかな、鉄ポジ。あ、いねえわ。ってことは E2 側にたくさんいるんだろうか。うわ、6人入ってきてんな。相手の拠点意識高いわ。ん？やられたか。あっ、結構手前来てた。まだいるんじゃねえか、それ。鉄ポジ。あった。あぶねえ、クレポン痛すぎる。かなり劣勢だな。取れない、取りきれないんだよね。外周にも来ちゃってるし。危ない、まさかの手前から来るっていう。どうしようかな。足音めっちゃ鳴ってんだよな、この辺り。あー、とろった。ミスった今のは。そっちいるぞ。あ、待て待て待て、まずい。それはその無理蘇生は国宝級すぎる。マジか、よく俺生きたね今の。ありがたいけど、その命を落とした蘇生は。ただ普通に2人死ぬ可能性あるからね。 ありがたいわ、その気持ちだけ感謝。で、これちょっといい中入っちゃうか、無理やり。手前か、ダイナマイトでしまこう。あった。あー、終わった。全然死ななかったわ。あー、多すぎる。あー、ダメだ。頭が回んねえ。これもう何かしらの変革が必要だわ。裏取りします。作戦、たくさん倒す。それしか思いつかない。いやー、 E2 からも来てるわ。どうしようかな。味方はイモリ気味なのかな。前線を抑えてくれてるっていう感じの立ち回りになってるのか。なかなかね、拠点に味方が入ってくれねえんだよね。うわ、10人多すぎ。今日やった。俺外周から芝居ていくか。OK、 もう一人いるか。いや待て、今いなかったから上だな。ちょー、死ぬー。衛星兵、やべ、目の前で。ちょ、衛星兵だ、ちょ、来て、早く拠点に入ってお願い。このゲーム、おお、びっくりした、味方か。拠点入らないと負けちゃうんですよ。おい、2人やった。削ってはいるが、増えて増えて、どんどん増えていく。いや、1人やったけど数が増えつつある。今いたな、右側に。これダイナマイトしまいない。あった。あ、ダメージ食らわんわ。予想が立てられないね。赤点も少ないし。あった。さすがにそれは倒せる。オッケー、ナイスカバー。左いるね。いやー、減らねえ数が。あぶねえ、エイムがバッター。よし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 、いいぞ。やべ、 E2 側から流れてきてるわ。オッケー、倒した倒した。いけるいけるいける、押そう押そう、押し切ろう。残り54チケット、耐えきれるか。これ負けたくねえな。よしよし、いいね。いやー、木で入ってきたか。スモークインは強すぎる。オッケー、やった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 、やったけど12人。どうしようもできない。助けて、助けてくれ誰か。負けちまう負けちまう。オッケー、やった。頼む頼む、もう入ってくれるだけでもいいから、味方拠点に入るだけでもかなりの活躍。
敵は俺らが倒す。ダイナマイト、やっぱ死なない。オブいったか、ちょっとずつ減ってる。オッケー、よしよしよし、いいよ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 、押さえてるよ。いいね、いいわ、全員確保した。あとは E2 か、1人入ってきてる。ちょっとリス側の通路ね、大丈夫ですか。これ倒した、まだいるんとちゃいます。これあのリス側から来てないわ。オッケー倒した。であとは E2 側か、残り14チケット。これ勝てる、ちょっと無理とするか。オッケー過ぎる。うわー、ショットガン、あーナイスカバー。それ蘇生してくれたらチケット1チケット回復。オッケー、拠点数少ない、これ押すわ。よし、オッケー、1人はやった。でまだまだ リスポーン側かな、残り7チケット頼む。で E1 側はこれ分隊員がいるから大丈夫そう。 E2 頼む、上がってくれ、お願い、勝ちたい、さすがに。よーし、ナイス。うわ、すげえキル取った、118キル20列。しかも分隊員も100キル取ってる。お、分隊だけどこれ300キル以上いってるぞ。やっぱりね、キル取れたら神ゲーです。おつ